配ってください。はい、各回限定20組様という種類から選べて違うところですね、行ってみていただけたらと思います。しかも今回モーターサイクルショーこれは暮らしでね1台あるといいなと思います。確かにちょうどいいバイクですね。このステッカーがもらえるポイントホンダ号バイクです。さらに新たに登場しました有料会員制プログラムホンダホームラストなどのアプリをダウンロードして登録さらに次回の形跡をお知らせしてくれるのがこのメンテナンスのバイクを気軽にご利用いただけるバイクレンタルサービスの基本のレンタルプランに加えて超最適な商業プラン、さらにロードツーリングの手購入を行っています。すごいもう充実したラインナップで全部揃いそうですね。そうなんです。ポイントが付与されますので、ぜひポイントを使ってお得にホンダ号バイクプランでご購入くださいね。いいですね、ポイントが見られるようになるです。あとはツーリングに行くだけで、なんかツーリングの情報とかバンダルサービスとかってあるので。走行する際に乗り心地をより滑らかにする設定をシームレスに切り替えます。高特性を実現します。オートマチックリアサスペンションモードはリアサスペンションのプリロードアジャスターを電子制御化することによりサスペンションモードをサスペンションのプリロードと減衰力を自動で調整。ハンダルや荷物の積載状態に応じ前回セットした速度に戻すレジューム機能を装備しています。そのプラットフォームに登録したカレンダー情報も確認できます。そして充実した装備によりライダーハンドルライダーに伝わる振動を軽減するためプロ級のハンドルマウントやブラックカバーの標準装備シート下にはMT シリーズレトロな外観やその背景にあるストーリーを褒めながらも先進技術に実現しています。ご自身の車両を登録することで燃費履歴、メンテナンス履歴等の管理も可能となっています。この機会にぜひプレゼントさせていただいています。名古屋会場オリジナルステッカープレゼント中です。固定ポストをリポストしていただいたお客様にはモデルロゴステッカーを1枚プレゼント。